FM Osaka 85.1. 母ちゃん、あんた踊らなさい。 FM Osaka Osaka. Take it easy 12月19日金曜日夜8時になりました。こんばんは、あかねクラブ。今週も FM 大阪のスタジオから、ダンスチームアバンギャルディを振り付けしている間違えた。振り付けしているプロデューサーあかねですな、ちょっと。プロデュースしている振り付け師あかねです。まあ、どっちもその通りですけど。はい、皆さんいかがお過ごしですか？はい。なんかになっちゃった。最近ってか、言ってなかった、このラジオで言ってなかったんですけれども、最近ね、いろいろ情報が出てきておりますが、映画、スペシャルズ。はい。こちらの振り付けを担当しました。はい。こちらの映画はですね、来年3月6日公開の映画なんですけれども、はい。こちら、殺し屋がダンスっていう感じで、はい。殺し屋の皆さんが、ダンス、どういう話かというと、伝説の殺し屋が過去にダンス経験があるという理由で集められまして、裏社会のトップの親分が必ず訪れるダンス大会で暗殺を目論むんですよ。やばいな、この話。で、チームを組んで大会の出場を目指すんです。大会の出場を目指すんやっていうね。その袖とかでから殺すとかじゃなくて、出場するっていうね。で、みんな、他のいろんなメンバーは、ど素人で仕方なくダンス教室に、通い詰めるも、ことごとく問題を起こして破門するみたいなね。なんかちょっとまあそういう話なんですけど、主演、スノーマンの佐久間さんです。はい。佐久間大介さん。で、そこから、椎名桔平さん、そして NCT の中本裕太さん、青柳翔さん、で、小沢仁志さんまで。で、このね、5人がね、このポスターでね、ピシーっとね、ポーズ取ってるんですけれども、はい、この5人が踊りますマジでさ、すごないこれ。佐久間くんとか、ね、もちろんスノーマンやし、で、中本裕太くんとかも、もうわかりません、もう。大人気アイドルだから、この2人はね。もちろん、踊ってるとこみんな、バリバリ見てると思うんですけど、椎名桔平さんとかさ、青柳さんって、ほんで、小沢仁志さんが、イメージなさすぎっていう。だから、これが、ちょっとね、っていう、もう、どうなるんか、ちょっとみんな見てほしいんですよ、絶対に。本当に。もうめっちゃ、もう本当すごいから、これ。本当青春物語なので、皆さん。この私も、初めていろいろ楽しかったなっていう現場も楽しかったし、こういう振り付けしたらどうなるかなとかっていろいろ考えながらね、作りました。で、予告編もちょっとちらっとダンスの様子とかも出ていますので、ちょっとチェックしてほしい。来年の3月なんでね。まあ、ちょっとまだまだ先かななんて思っちゃうと思うんですけど、意外とね、もう公開ってなると思うんで、ちょっとワクワクして待っててほしいです。はい。すごいよ、これ。自分的には初めての経験なんですけど、原案脚本監督が内田大二さんで、もう、すごい、もう内田さんの作品は、関わらせていただくなんてすごく嬉しいなって思いながら、ただこれ自分的には、ね、初めての経験が、この監督の名前の次に、振り付けあかねって出てんのね。で、普通、こんなとこに出たことなくて、びっくりした。うん。っていうかよ。映画今までね、関わらせてもらってるけど、振り付けあかねがまず出たことないから。見たことなくない？その映画のなんか、あれで、タイトルの次に、ね、主演の皆様の、ね、名前が出て、出演者の皆様の名前が出てて、で、そこから監督が出て、で、まあ、音楽とか、何が出るんかなああいうので、大体。
脚本とか演出とかか。でもこれは、原案、脚本、監督全部内田さんがやられてるから、そこひとまとめなんですよ。確かにいつもそこバラバラやもんね。ほんで、次に、振り付けあかねが来るから。で、音楽、小林洋平さんって出てて、で、主題歌、スノーマン踊ろうぜ。って出てますわ。だから、すごいみたいな。どんなとこに名前載ってんのっていう。これは本当にちょっとめちゃくちゃ嬉しいです。正直。ありがたみたいな名前がしっかり出てますので、私もちょっとチラシをゲットしたいななんて思っています。はい。貴重なんで。みたいなことで、3月なんでまだちょっと先なんですけど、皆さん楽しみに待っててください。そして、今日はもうだから、もうね、2025年ラスト2回なんですよね、放送が。今週は、もうすぐクリスマスっていうことで、あの方々が来るんですよね。はい。なので、ちょっと今週おかっぱトークはお休みします。はい。はい。そして、番組のどこかで、ウォルト・ディズニー・アニメーション・スタジオ最新作、ズートピア2で、日本版声優として参加されている、江口のりこさんからのメッセージをお届けします。すごくない？すごくないっていう。めっちゃ嬉しいんですけど。はい。まさかの江口のりこさんからのメッセージをお届けしちゃいます。はい。ということで、今日の1曲目なんですけど、今週ね、ディプロに会いましたっていう。私も大好きでも、それこそ学生時代の時にメジャーレーザーが流行って、爆流行りして、で、もうそれこそみんな、踊ってたから。ね？メジャーレーザーとかさ、ディプロの曲で踊ってたんですよ。で、またね、その新曲、メジャーレーザーの新曲が出て、それでアバンギャルディがちょっと踊るという、サプライズ的なイベントで、はい、踊ったんですけど、その時の曲をちょっと流したいと思います。新曲ですね。はい。じゃあ行きますね。メジャーレーザー&ディプロで、ミニスカート。FM Osaka. 85.1. FM Osaka. あかねクラブ。FM 大阪、あかねクラブ、振付師のあかねです。さあ、本日のあかねクラブはクリスマススペシャル。あかねクラブのクリスマスといえば、毎年恒例のアイドルが今年も来てくれました。自己紹介お願いします。はい。おばちゃんの船江子です。続いて、おばちゃんのうこ久子です。今年で、はい。もう6回目です。はい。ということは、6回年取ったよね。そやから今年26歳やな。はい、改めまして、おばちゃんとは、平均年齢70歳。4歳やな。4歳やな。大阪の絡んでくるアイドルです。はい、もう皆さんご存知のね、もうよくテレビとか、テレビ CM とかでも、街中でも見かけますよね。はい。おばちゃんでございます。はい。はい、そして、おばちゃんから今日も、船井さん、うこさんよろしくお願いします。はい。よろしくお願いします。はい、クリスマスですけれども、この2025年1年をね、二人ともう振り返っていきたいな、なんても年末ですから。はい、思っておるんですが、今年のおばちゃん、はい、お二人にとってどんな一年でしたか？早かったな早かった。年いこだ早いちゅうけど、ほんまに早いです。早いな去年のこのクリスマス会では、来年はね、万博があるからっていうことで、そういう意気込みを言っていられましたけれども。はい。どうでしたか？お仕事で行かせていただきます。そうですよ。ほいでね、フランス館の隣のフェスティバル、フェスティバルなんとかいうとこで、
やらせていただいて。え、すごい。 8月の一番くそ暑い中な。ね。うん。せやけども、大屋根リングの下はちょっとやっぱ涼しいねんね。涼しいですね。うん。うん。今度、それをして、仕事からやから、今度、個人的に行こうかな、思ったらいつの間にかもう10月済んでしまった。終わってたんや。閉会した。そうそう。偉い人やったな。はい。ほんで、暑い。暑いのだな。そのフェスティバルなんちゃらフェで、スティバル、なんていうやら。なんちゃらで、フェスティバル、おばちゃんは、さっきまで覚えちゃってんだよ。フェスティバルとか言って。ライブしたんですか？ステーションかな。うんライブしたんですよ。はい。あれ見る方ね、一人何本かいるって言うて、聞いてたな。うん。そうなんや。そう。 7500円ですよ。そんなにせえへんけど、だけどお客さんがな、言うてくれはったわ。椅子に座って、置いて、見るのにお金んねん。そうなんですそうね。そう。そやけど、終わってからな、終わってから記念撮影とか撮っちゃったおばちゃんがな、セレブのおばちゃんがな、なんかすごく楽しかった、面白かったわ、って言うてくれた。いやでも元気もらうから。毎日やってほしいって言って言わはっいや、た。ほんまにほんまに。毎日チャイのお客さんとかはいらっしゃった？いてはったかないてはったかなそれは、私はほんで後ろでうちらも撮ってあるけど、撮ってくれてあるけど、後ろにそうやな。スクリーンでな。うちらも映ってくれてあんねん。すごかったな。すごかった。何がもう偉い人と、そう。トイレの並ぶのと、ほんで、飲み物買うのと、で、玄関かやろそやからな、そんなね。うん、カード。カードとかとかそんなんで聞いてやる。カードでも診察券はあかんで。ああ、そう、しょうもなかったよな。ね、このおばちゃんだったらはぐれたんすよ。あんまりこう、情のないおばちゃんらばっかやからね、はぐれたんすよ。私ら後ろついてきてんかな思ってたらね、来えへんね。ほんでずーっと待ってまして。何を言うほんでな、って言うて、連絡して、もうたらね、ゲート入るなし、大屋根の下の椅子のとこでね、一服してんねん、言って。何よ、ちゃいますね。おばちゃんらとちょっと外れたんですよ。で、警備員の人聞けますやろ。警備員の人も把握してないねん。いや、どうかなとか言うて、ほんで、その通り行ったらゴロゴロ草厚い中回ってな。ほんで、現地に行ったら、どうもちゃんともうついちゃったで。何が待ってんねん。いや、ちょっと待ってません。ほんまに探してました。もうほんまにマイペースやから。かけてもね、出えへん。でも、ほんまにね、迷子になったらえらい目になりますね。ほんまにね、あんなとこね、登り持っていかなあかん、おばちゃんとか言うて。で、だな。ってね、ほんまに鳩迷惑やわ。いや、ほんでね、今年はね、3月19日に、おばちゃん6年ぶりの新曲、おばパワーを発売しました。はい。はい。まあ、お世話になりましてね。そうほんまや。時もまた、クラブに来てくれましたから。はい。ね、先生ね、骨と皮なった言うて。骨と皮や骨なった言うて聞いてまして。もう本当今回もね、新曲の振り付けを私担当させていただきましてそう。ですね。で、MV も一緒にね、はい編集して、あれをはい撮影しましたけれども、まあだから今年は新曲を出した1年でもありましたねそう。ですね。反響はどうでしたか？その後の。私ね、あれ一番最初ね、聞いて踊りのやつ見たらね、いや、こんなん人間のすることちゃうって思ってたんですよ。もう、ほな、やっぱりさけど、あんなんやったら自分なりにね、楽しいって。でも、見てるお客さんかってね、一緒にやってくれるからな。オーバーパワーってそうそう。みんなやバーって言ってやってくれるだな。な。だって、こう、だから、こうね、そう。おばちゃんのおばパワーって言ってパワーをねだけど、おっか言うけど、こんなんやるもんちゃうでと思って。いや。そうやけど、やってたらだんだん楽しかったですよ。なんかもう本当みんなまた元気になったなと思いますよ。そう。おばちゃんみんな。なんか新曲出してから、みんなダンス踊って歌って、なんかもっとこうシャキッとこうさらにグッとみんな背筋伸びた感じしましたよ。そうですか。中にはね、やっぱり丸子行こうも言ってますけどね。それは
背がね、伸びる、丸くなる。やっぱ気候の変化による。違うね。おばちゃん、出来正しいから、いつもお辞儀してんねや。うちの場合はなんか1円でも10円でもちょっとくらいかなと思って。いつもだからそう思って1円でも言ってます。あれはやっぱりカードは、じゃあな。はい。せやけど帰ってな、そうな、とちこっててね、なんかそこの店によると、暇にかかるとかね。ないよ。あるね。普通のピッチャーとか、そこの店に使ったら、ものすごい時間取るなんねんて。ないよ、そんなカード。普通のお店にやったら、ですね。まあ、そんなこんなで、ちょっと、今からちょっと曲をね、流していくんですけど、はい。この、オバパワーの振りは覚えてますか？もちろんですね。もうライブしまくってるから。な。オッケー。バイバイ。よし。じゃあ行きましょうか。みんなで歌って踊りましょう。それじゃあ、行きますよ。せーの、おばちゃんで、オバパワなんか言った。ー振りを忘れる。うまくできました。あら、削りやったけど、まあまあね。まあまあね。よかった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 。こんなんできたら上出来や。年から言うてこんだけ覚えてたらほんまに。そうやね。なんかね、欠落のが多かったけどな。大したもんやで、全然。なんとかね。ありがとうございます。生きていけるって。うん。おばパワー。何にもなってなかった。その、おてないのがまた味噌やねん。腹ちぎれる。FM 大阪アカデミークラブ振付師のあかねです。今週は今年もやってきてくれました。大阪の絡んでくるアイドルおばちゃんの船江子さん、そして宇高久子さんと共にお送りするクリスマススペシャルです。はい。じゃあね、ここでおばちゃんの二人に2025年今年一番これどないなっとんねんと思ったことを発表してもらいたいと思います。2025年いっぱいありました。いろんなことがありましたね。だけど、どないなっとんねんっていうことあるでしょ？前の首相さんさ、2万円やるとか言うて、あれも断ち切れたやろ。子供さんに一人何万円とか言うてやる、それもええんやけど、私ら年寄りにも、僕はちょっと欲しいわ。こんだけな、物価上がってきたらな。1万円ぐらい。あれやで。入ったらそうやで。で、一時、備蓄米あってんけど、またそんなん出てきてない。備蓄米出た時、私買わんでもまた出てくんか思ったら、全然今出てきてないから、1000キロ5キロで4000なりあんた5000なりやね。いや、お米の券買って配るとか言うたはったけどな、あれやったらそこの自治体がなんか、知事さんが反対してる人が多いとか言う。お米屋さんの儲けやもん。全体的にはな、あれそれがいるさかいに知事さんがいらんとか。そうや。とにかく、生活苦しい。苦しい。ほんまに。ね。どないかななんかね。してほしいということです。そんな言うて、やっぱり飲みたいは飲みたいし。そうですよ。ガソリンはね、ちょっと値段下がったのが嬉しいですね。ああ、そうか。だいぶ下がってますもんね。車のガソリンもやけど、私らの好きな飲むガソリンもな、ちょっと避けてほしいな。ガソリン。水増ししたらええやん、水増し。いや、水増しやったらやっぱ、私らの2はな、すぐわかんねん。すぐわかる。水増しって何ですか？それ、お酒を薄めるという。そう。そんなんな。水割り。普通の酒でもちょっとなんかあんまり感じれへんの、そこに水だったら、まだ水飲んでる方がまだマシやで。花江さんは何ですか？何か。そうやな。どねんと思うこと。いや、とにかくな、ポイント、どこ行ったかってポイントカードって言うやろ。病院の診察券があったらポイントつけてくれたらええのにな。今日は元気やさがいっぺん病院行ってくるわ、言うて。ほんまや。しんどい時に行かんとな、元気の時に病院行くやん。ほんで、先生がとな、ほんで家のもんとな、なんか優しなってきたらな、危ない。自分が危ない。なんでこの優しい言うんやろ。ひょっとしたらと思うやんか。もうな、若い子時々。仲の悪い夫婦がね、
向こうさん、旦那さんがね、嫁さんね、優しいするんやって。ほんで、うちの友達、この頃旦那、ものすごい優しいねんって言うねん。ほな、もうそれな、もう危ないで、って言って。なんでなんでいや、昔その偉そうやっちゃった旦那さんがやな、もう優しいにしてくんやって。それどういう意味がお前テレビこんなんやってるぞ、あんなんやってるぞ、言うから、もうその優しなったっちゅうのはちょっと危険やねん。うん、そやからもうちょっと近いんちゃうかって言ってんねん。何が違うもうここまで言われよ、近いねん。先生かてな、延命治療いりますかって言ってあるから、延命治療はいりませんって言うててやな。今日も病院に行ってくるわ、言うてな。何しに行くねんと思うわ、延命治療いらんって言うと。私らの場合でも延命はいらん。あんなんあんた酸素吸入とかあんなんな、やってもな、意識がないわけやろ。あんた、そんなんあんた、聞いてくれる人もあんた、会話もなんもできへんやんか。いや、できへんけど、せやけどやっぱし、その病院かてやな、そういうあれは手当てはできへんやん。今な、チラシでもお葬式とかあんなのが多いやんか。な、あんのばっかりやで。あんのばっかり。うん。だから私はね、私の場合はね、みんなに言うてんや直葬、直葬では言うてんねん。いや、焼き場に行くやつ。向こうさこそさ、派手なんが好きなんやったら、派手にやった方がいいんだ。いや、せやけど聞いたらな、もうものすごいかかるんよ。今、自分は死んでる人か分からへんけど、残ったもんがお金やらないの。人たちは、やっぱ、右近さんとの、こう、お別れをさ、するために、違うね、結婚式の話よりも、私らもう酔ったら、葬式の話出て、もう、前はね、直葬直葬ってアホちゃうかって言うたけど、もう聞いたらもうすごいいるらしいから。いや、もう、やってたらいいやん。見たらな。チラシ。見たら直葬でもな、お金かかるんで。そりゃそうやん。50万とかよ。かかって。まあな、まあ、あかんやって。ぐらいは、そりゃしゃあないですやろ。それはもう、ご家族に頑張ってもろて、いや、あれになったよ。子供に、ように。で、じゃあ、直葬、直葬。だからまた家の庭へ埋めてもらい。家の庭あったら、こっちはそれ。刑事もになるやんから。チラシ入って。いや、せやけど、ほんまに考えとかなあかんな。私もあんた、なあ。先また見えてんやから。見えてんねや。そんなことは言わないで、もいや、すぐよ。いや、そうやけど、やっぱ心得とかなあかんね。そうや。うん。まあでもいいね、いつまでも元気に頑張っていきましょう。ほんまに。言うけどな、今の LED の電気よりも私らの寿命の方が短いねんで。いや、ほんまにな、足の寿命の方が長い。ものすごいあれなんやな。長いね。 50年30年。 ?30 年。30年言うたら、あんた、自身よ、30年。やっぱ私ももう年になりますから、30年後になったら。今、おばちゃんぐらいになる。今前聞いたけど、今 30? 33になりました。若いや、若い。ひよっこやな。お尻黄色いでっしゃろちゃん。43やろうちら78やから。まあ、筆算してます。ねだなもんいいや。な。 45歳やんだよ。私らから言うたのは、おい。って言うたら、結婚してるわ。うんしてないわ。笑われた。結婚さんでよろしいで。じゃあちょっと次、煩わしい。煩わしい。次ゲームあるんですけど、せーので、言ってみようか、ゲームですね。これ、まあ、毎年やってますけど、お題は、今年を言葉で一言で表すと、何ですかっていうのを、せーのでみんなで言って、一致するかどうか、みんな一緒かどうかをどうしような。ゲームしたいと思います。決めた言ったらあきませんよ。うん。決めた決めた。よし。じゃあ行くよ。せーのって言っていきますよ。はい、行きますよ。なんてなんて。なんて言った値上げ。値上げ、値上げ。私は新幹線やん。早いこと過ぎたもん。
スピそれちょっとード。あれピンとこないやんか。あ、それスピード速い。いやいや、一年のスピード速い。あんたいつもね、ちょっとね、考えなあかんのに、いつもあんねん。ほんで、あかね先生は私、万博かなと思いました。今年は万博やったなと思って。もうええんやけど、実生活に密着ね。あー、そっかそっか。そのありきたりやったか生活でけんから。あー、もうさからスーパー行くとき胸ドキドキするわ。値上がりするかな今日も。でね、今日日値上がり言うたら10円20円ちゃいますせ。もういっぺんに200円とか300円と恐ろしいねん。そんなんちゃうかったのに、みたいなことが。20円30円。うちなんた10円20円1円の生活やもん。いや、でも私もそうですよ。やっぱ、コンビニとか行ってもレジ袋はもうちょっと買わない。いらんはい。いや、レジ袋なんかほんまに買えよ。もったいないもんね、やっぱそれは。で、ちゃんとクーポンも出しますから、私は。あ、クーポンな。クーポンアプリとかのちょっとね、知識いるからな。そうでしょそやからもう、でももうやっぱそれで、だいたい例えば、それ、コンビニとかのクーポンで30円、40円安くなるので、もうそれはもう利用してますわ。姉さんがな。お金さん。お金さん。お金さんじゃあ、あかねさん。あかねさんがね。そんなね、30円、20円とか、そんなんで、そんなこだわらんといてくださいよ。こだわるあかね。いや、そうなってもうてるけど。いやちなしょうやから1円、2円、3円やけど。でも、やっぱりね、お金大事でしょそうじゃよ。そう、だからちょっと。で、私はね、今年ね、足ね、怪我してしまったんですよ。ちょっといや、膝の靭帯をね、ちょっと切ってしまいまして。戻りすぎた。はい、ちょっとまあ、なんか、疲労とかもあるのか、まあちょっと、あれ、キレキレやりすぎた。あとは多分、ちょっとこキレキレやりすぎて、人ストレッチ不足とかでね。ごめんなさい。割れてよ。はい、ストレッチとか不足してて、ちょっと膝の靭帯を切ってしまったので、やっぱ健康第一やなっていう。それはあれですか、入院とか選んでよろしい？来月また手術を、はい、することになりましてね。来月、正月、1月や。はい、そうなんです。それは入院しますん。入院する。入院したんだ、手術ほら、見舞い行かなあかんな。どこの病院やねん。ちょっとおばちゃんが来たらちょっととんでもない、迷惑。あれ、大阪市内の病院。それは、そうですかね。もう内密やな。内密な情報ではなりますが、ちょっと入院とかもするんでね、ちょっと。でも、やっぱ体をちょっとこう、初めてね、負傷したので、この人生においても。この怪我とかも大きな怪我とかしたことなかったんで、ちょっと体は大事にしていかない。神様がね、ちょっとおやすみなさいっていうあれですで。そうなんかな。お知らせやな。お知らせですかね。またあまりね、ちょっと動きすぎたんちゃいます？そうなんですよね。だってここ、大腿骨骨折してますよ。彼に本入ってますもん。どやで。ここ。大腿骨。なんでですかそれこけて。こけるって、娘二人おりますね。はいお母さん死んだかてお金は残れへんけど、金は残るで言うたんで。いや、それまたさっきの話じゃないけど、焼き場にあれは燃えへんやな。もうへんまい、残る。ほんで、長いのと短いのとあるからな。出てくんね娘二人に。俺喧嘩せんと分け合い。ほんまに、それは燃えへん。もうへん。金は残る。ああ。うんほら、意味での、ほんまの金と違って、その大腿骨の金をね。あんたも一本やろうかいらんわ、あんなもん、あんたも。いらん。よかったらやるで。いらん。はい。ということで、2025年はね、ちょっとそんな1年でしたね。みんな、そうだから、お互いね、体にも気をつけてやっていきましょうっていう。はね、なんか希望とか言うたら、やっぱり体って言うたわ。ああ、そっか。健康。ほんまや。クリスマスプレゼント何欲しいですかさあ。さあ、もう何もいらんやっぱお金やな。なあ、せやな。プレゼントはもういらん。いらん。いらん。お金って何が欲しくてお金なんですかあれ、金さんじゃないけど、100さんになってから、ギャラもろたら、老後の蓄えて言うたけど、やっぱりまだ若いけど、やっぱり、あれよ。
もうこの物価高でな、一個も余裕ないねん。あいや、何かもろっても使ったらええけど、使われへんっていうか。あ。ああ。そうやね。ほんでね、やっぱりね、人に物やるときは、ありがた迷惑ちゅうのあるわ。それからよっぽどね、やってこの人がね、そっか。欲しいかなって欲しいを考えられそりゃそうや。そりゃそうですよ。な。もろてもな、やっぱ大きにと一言も言わなあかんし、お世話とまた返してもさなあかんし。そっか。私ら一番もな、洗剤がいい。いいかもね。確か確かに。消えるやつがええ。消耗品がええ。消耗品ね。だから、消えへんやつの、お金はまた別よ。お金。金。ダイレクトに渡すっていうのはなかなかちょっと気が引けるから。ですよ、お金は。金からもええよ。ほら、まあ、クリスマスプレゼントね、悩んでる人とか、まあ、いるなるからっていう意味では。と、やっぱ若いもん違うよ。でも、おばちゃんは、やっぱり洗剤とかその日常的に使えるやつだと嬉しい。赤いレモンやってくれる。ああ、なるほどね。そんな中、すごく言いづらいですけど、そろそろお別れという。嘘や。喋ってないで。なあ、今までやった。こっちちゃいますもん。絶対ちゃうんそろそろお別れということなので、来年、2026年の目標をね、ちょっとお二人聞きたいんですけれども、じゃあまず、はい、向こうさんから。私はね、いつも言うてんやけど、目標はね、やっぱり純潔さんみたいにね、おてんな、純烈さんや。いつも私、純潔ちゃうけど、純烈さんな。まあ、あの方も今、すごく上やけど、私らはもうできてることやったら、日本国中ね、パーってね、営業しに行きたいっていう、そういうのが。ああ、なるほどね。ほんならお客さんとうちらがもうね、こうね、ものすごく感じるやんか、生で。そういうの私はやりたいの。なるほど。いけるかいける。遠いとこまでいけるかいける。北海道からと沖縄な。おい。いいやん。めっちゃいいやん。沖縄から。じゃあ、行きたいけどな。体がついていいかいける。でも、今が一番若いから。ああ、言ってもらわなあかんわな。それからもう、来年の1月からね、北海道、そうしよう。北海道1月今でもえらい雪やで。山だけはやめてよ。熊出る。今都会でも熊出んやから。どうしようからいかなあかん。冬寒い時は、やっぱり抜くとこからいかなあかんわ。ほな、沖縄からや。そうや。じゃあ沖縄から全国熊出えへんとこね。あ、そう。今、冬眠中ちゃいますいや、あんた何言うたの都会でもそうですね。すいません。今、熊だと仕事あったら、イノシシ。そうでした。イノシシやら、猿やら、もう、それで今、あんた。活発あっちの方が慣れてんやって、人間慣れ。そう。それがこっちの方が、檻入らなあかんで。こっちがこっちに俺は似合うわ。俺は似合う。はい。じゃあ、全国ツアーですね、横尾さんは。そうそうそう。いいと思います。めっちゃ、いろんなとこ旅してね。そうそうそう。出会って元気になる。そうそうそう。いいと思いました。はい。じゃあ、船井さん。今年の紅白は諦めてええやん。な。せやけど来年も紅白は多分あかんと思うわ。だからそれを一応外して、一応外して、見たなってちょっと中杯してくれ。ちょっと黙っといて。黙ってないや、入るへんや。シール貼っといて。シール貼っといて。今年の目標と今年はやな、もう諦めたんや。だから今年はええから来年の。おばちゃん。来年はもう諦めたんや、紅白はな。諦めたらいいから、ほんまに。いや、そやから言うと思ってんねん。横から言うから言わないや。はい。はい。静かにしといてな。そらね、やっぱし、私なんかで、どこでも行きたい。行きたいけども、やっぱりみんなね、もう相当ね、まあ年配になってきてますやんか。そやから、行くんやったら、早行きたい。そう、早行きたい。な。一日でも早く。何行きたいって。そこに行きたいっていうのは、1時間、1日でも早く行きたいね。どこにいや、だから、現地よ。ライブシーに。ライブは、そやから、すごいとこやから、沖縄から始まって。沖縄からな。沖縄から。どこに、じゃあるの違いますよ。当たり前みたいなと思ったら違う。日帰りで行きたいわ。思ったけど、よかった。いや、ほんま。
日帰りで行くんやったらな。飛行機あったら日帰りで行けるやんか。あんなの日帰りで行かれへんねんけ。はあっただけやして。私は現実に、沖縄から飛行機で日帰りでね。ほんで一日、まあ休んでも、ほんでまた次はね。やってあのように買ってブランドも売ったはまたや、またや、もうそれやね。もうまたや。三の川ね、渡ったとこでね、美空ひばりさん、川の流れのように CD 売っ聞かた。ないで。ほんでね、ブランドもんも売ったはんねん。ビトン。向こうではシネビトンっていうねん。どうやって買うの？カバン売ったはんねん。どうやってこれの深刻に聞いたらあかん。ほんで、イヤリング。そのやつシャネルのイヤリング。ここではシニエルっていうねん。売ったはんねん。欲しい？向こう行かなあかん。ほんで、俺さっきな、帰っといてや。買うてきて言うてんねん。またさっき言ったらええやん。後でええわ。ということで、二人の目標は、もう来年は全国ツアーということでございますので、ぜひ皆さん、おばちゃんを呼んでください。はい、お願いしおます。願いします。ということで、はい最後に一曲恒例のクリスマスソングを一緒に歌いたいと思います。はい、じゃあ歌詞カードを見てください。はい、じゃあもう準備できてるかな？はい、それじゃあ、今年もみんなで一緒に歌いましょう。松任谷由実で恋人がサクロスが好きだ。でもね、FM Osaka. 85.1. FM Osaka. Osaka. あかねクラブ。 FM 大阪カネクラブ。それでは、江口のりこさんからのメッセージをお届けします。もう、だってさ、今年はそれこそ江口さんはもう、アンパンのね、お母さん、やってたし、毎日見てた人ですよ。もう、ほんまに最高やったから、ドキドキしちゃうんだけど、じゃあ、いいですか？お願いします。はいはい。振付師、あかねさはいん、あかねクラブをお聞きの皆さん、こんばんは。江口のりこです。あかねさんやばのことは存じております。バブリーダンスの親のい。なん元気な方ですよね。いきなりですが、あかねさんから質問が来ています。どうしてどの作品も自然体で演技できるのですかとのことですが、自然体で、ねえ、自分ではそんな風に、やれてるのかなっていう疑問がありますけれども、そう見えているのなら、見えてます。ありがたいです。ありがとうございます。う。朝ドラのアンパンも見ていただいてるみたいで、あかねさん、どうもありがとうございます。そんな私、江口のりこですが、12月5日から公開されているディズニーアニメーション最新作ズートピア2でニブルズ役の日本版声優として参加させていただいております。ちなみに、あかねさんはアニメーション映画で声優を担当したこともありますということで、私の先輩ですね。このニブルズという新キャラクター、私が演じますニブルズというのは、ズートピアの陰謀論を語る、ポッドキャストの配信者なんですね。エネルギーと行動力に満ち溢れたビーバーです。で、このニブルズは、ニックとジュディの二人が、ズートピアの今回、謎を追うという、まあ、そういう物語になってるんですけど、その二人の手助けをするという、ビーバーです。はい。このビーバーの声優、どうして私がやることになったかと言いますと、ある日ディズニーさんから、ズートピア2のニブルスというキャラクターがあります。テストを受けてみませんかと言われました。まあ、ディズニーさんからこういうふうにお声がかかるということがすごく自分にとっては不思議で、どうして私に来たんだろうと。で、新しい挑戦になるかなと思って、ぜひ受けさせてくださいということでテストを受けました。で、何日か経って、決まりましたという連絡をいただいて、とっても嬉しかったです。収録は本当にとにかく初めてのことだったので、台本をいただいてもよくわからない用語が書いてあったりして、本当に何もかもがわからないという状態だったんですけど、監督が、丁寧に私にわかるように、ここはこうしてください。こうした方がいいですよ。もっとこうしてくださいっていうふうに、本当に何度も
真剣に丁寧にこう付き合ってくださって、私としてはただただ一生懸命にやっていたということです。で、そのズートピア2が今絶賛公開中です。今回ズートピア2はどういったお話かというと、これまでのズートピアは哺乳類しかいなかったんですけれども、爬虫類のヘビのゲイリーが100年ぶりにズートピアに現れて、100年ぶりに爬虫類が現れたということですね。どうして爬虫類がズートピアにはいなかったのか。そのズートピアの最大の謎をジュディとニックが解いていくというお話です。で、新しいキャストの声優さんには山田涼介さんや下野紘さん、私とか豪華な方々がたくさんいらっしゃいます。本当にホリデーシーズンぴったりな心が温かくなるような大人でも子供でも楽しめる本当に素敵な映画になっていますので、ぜひ劇場でお確かめください。最後に、あかねさん。冬です。寒いです。体にお互い気をつけましょう。江口のり子でした。ありがとうございます、江口のりこさん。やばい。嬉しい。まさか、本当大好きな女優さんだから、このようにメッセージをいただけるだなんて、嬉しいですし、それから、また知っていただけてるという、本当にありがとうございます。とても嬉しいです。この声を聞いたら、なんか落ち着きますね、やはり。朝毎日聞いてた声ですもん。お母さんの。はい。あとはやっぱり、ちょうどね、私ね、このね、ズートピア見たばっかなんですよ。ワンね、ワンの方。ほんと見たばっかりだから、もう早く見に行きたいって言って、それぐらいめっちゃ面白かったんですよ。もう、めっちゃ面白くて、シスター2が今映画館でやってるっていうから、絶対行きます。しかも、すごいですね。もう、豪華、ね、声優陣も、はい、いっぱい出るということですから、楽しみです。はい。本当に江口のりこさんありがとうございます。ぜひいつかお会いしたいなと思います。